バーチャル e ゲーマーの薄井です。まずは家族に広めてね。今日はですね、バーチャル e ゲーマーの薄井です。まずは家族に広めてね。今日はですね、バーチャル e ゲーマーの薄井です。まずは家族に広めてね。今日はですね、本日はですね、見るだけで運が極上昇してしまう映像を、